西は暖かいです。寒いしあったか風強くなりました。い。ずっとめちゃめちゃ風が強くなりました。もう強すぎてもう火がどんどん上がっちゃってる。どんどん上がっちゃってる。でも一応天気はいい感じですね。焚き火の日も風がすごくてね、もうガンガン皮膚規模の代わりで皮膚規模いらやんなくないね。ていいんだよ。ね、皮膚規模。素晴らしい。暇だね。で、寒くない？寒いよね。部屋に入る条件としては、この残りのこの焚き火のやべやべやべ。燃やす